ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。ってことで早速犬見の館へ。いらっしゃいませ。ラクゼーションサロン犬見の館へようこそ。お越しくださいました。はい、ということで今回は久々の再現村とトイストーリーを再現したトイ村に行ってみたいと思います。まだ眠り足りなかったかしら。でしたら500ベレでもう一眠りなさる。もっと夢見たい。ええ、お任せくださいな。では夢をお取りするためにインターネットにおつなぎしますわね。ということで、トイ村に出発。ほい、トイ村に到着。お、服が。あれは？ウッディとバズじゃない？夢の世界へようこそ。あなたは今、トイという村の夢を見てらっしゃるのよ。現実の世界にお戻りになりたいときは、もう一度こちらのベッドに横になってくださいましね。それでは、都のトイの世界をご堪能遊ばせ。ほらほら、ウッディ側とバズ側。これは？ウッディとバズの格好ができるってこと？宇宙服。あ、やっぱそういう感じや。じゃあ私はウッディで行きます。ってことは、これはカウボーイ系の服ってことやね。よいしょ。二つとも取った方がいいかな。ま、多分持てるのは一つやと思うけど。プレゼントから。あ、なるほど。アイスクリームとコーヒー。アイスクリームで行こうかな。じゃーん。こんな感じで。イエーイ。いいね、いいね。ウッディの方を選んだら、こういうカウボーイ系の格好になります。で、この村はね、一応家の中はトイストーリーの再現になってるけど、この村全体的なものを見たら、獣道作りをすごく頑張ってるらしくって。え、やばいよね、これ。超綺麗じゃない？あ、これ、つむつむ。つむつむや、つむつむ。あ、すごい。しずえさん、トタケケ、ラコスケ、あれは誰だったかしら。海蔵くん海蔵くん、え、すごい。で、マイツムは、ラコスケ。めっちゃ可愛いんやけど。つむつむね、もうしばらくやってないけど、うちの母親がめちゃくちゃ、ずっとハマっとるけんね。毎日やりよりよ。え、獣道すごいな。そして、トイストーリーを再現したという家がめちゃくちゃ楽しみです。あ、ほらほら、マークもちゃんと。そして、どうも、あ、同じ格好や。アンディ、トイストーリー大好き。アンディや、アンディ、ウッディではないんよね。なるほど。はい、お邪魔します。おー、早速の。あれやね、アンディのお誕生日会のやつや。アンディのお誕生日会のやつ。あれ、めっちゃ重いよってんやけどさ。なんやろ。海外では普通なんかな。お誕生日パーティーって言ってもあんな山積みのプレゼントとかもらえんくない？ほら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 。奥にプレゼントあるけど。ね、子供のお誕生日会です。旦那大量のプレゼント用意されんやろ。素晴らしすぎる。はい、それじゃ左の部屋へ。あ、左の部屋、ここは、あれか、アンディの部屋かな。アンディの部屋が再現されているのだろうか。まあ、なんか子供部屋って感じやもんね。かわよい。かわよい。でも、なんか自分が、何？見てない間におもちゃたちがあんだけ動きよんかと思ったら、リアルで考えたらめちゃくちゃ怖くない？動くんや。っていう感じや。でも、ああいうのって気づかんもんかな。ね。だってポテトヘッドとか勝手に顔治っとるしね。バラバラにしても。はい、それじゃ奥の部屋へ。ん？奥の部屋、ここは？なんだなんだなんだ。ケケウェスタンが流れている。ここは、ワンではないってことかな。あれやない？これ。服装。ウッディ？ウッディなんかな？あ、なんか2から出てきたあの女の子のやつやない？
違うかもしれんけど。あ、でもこれはあれか？え？でも、あの女の子のやつじゃない多分。だって、馬というかロバというか出てきたよね。多分それな気がする。あれって1の時にはボーがヒロインって思いよったけど、2からはヒロイン変わったの？はい、それじゃあ右の部屋へ。お、右の部屋は、あ、ここはおもちゃ売り場？あれかな、バズが売られよったおもちゃ売り場かな。あれさ、いくらなんかアニメでバズが人気って言っても、あんなね、同じバズのロボット、人形、フィギュアがずらっと並んどるの、すごかったことない。あんなことありますって感じなんやけど。なんかそれぞれタイプ違ったりとかするんかな。絶対どんなに人気でもあんな光景はない気がする、実際に。はい、それじゃあ2階へ。はい、2階は、ん？ここがあれかな、アンディの部屋かな。え、どうなんだろうか。でもこれあれやろ、おもちゃたちやろ、バズ、あ、これもしかしてバズが入っとった箱、あの宇宙船のやつ。え、でこれ、この宝箱あれやないん、なんかね、おもちゃがしまわれとったおもちゃ箱やないん。でこの辺多分、まあアンディのベッドに電気スタンド、電気スタンドのとこに棒おったよね。あ、これ棒かな。これ棒かな。この辺スリンキーとかやない？きっとその、この女の子は一体何なんだろうか。一体何なんだろうか。なんかどれがどれを表してるとかよくわからんけど、でもこれはハムやと思う、確実に。こっちの起き上がりこぼしは？起き上がりこぼし。なんかあのね、バズが初めて家にやってきて、なんかアンディがどんどんバズの方ばっかりに夢中になってさ、部屋中のアイテムがすべてウッディからバズに変わっていきよったとこ切なすぎたんやけど。ほい、そして地下へ。はい、地下は、あ、ピザ。あれや、ピザプラネットや。ピザ、え、てか、あれってさ、そのなんか、ま、アメリカだとか、向こうの方って、ま、ピザが日本よりもはるかに安くって、めちゃくちゃ一般的、すごい食べられたりとかするやんか。なんか量も多いし。なんかああいう感じなんかな。なんか、ピザプラネット、めちゃくちゃテーマパーク味がすごかったことない？え、これピザ屋さんって感じやった。だって中や、ね、ゲームセンターみたいな感じになっとったし、やばいよね。絶対楽しいやん。あんなん、全然ピザ屋さん超遊びに行くわ。超遊びに行くわ。遊びに行ってピザも食べれて、ね。いいな。でもまあ、周りの UFO キャッチャーとか、別でお金が必要やったりはするんか。あれよ、リトルグリーンメンとかめっちゃ撮りたい、かわいい。ふい、それじゃあ、奥の部屋行ったんやったっけね。行ったか。え、行ったよね。あ、なるほどね、ここね。ふい、それじゃあ、お邪魔しました。ここは全体的に、まあ、アンディの家、まあ、ピザプラネットとかあったけど、お邪魔しました。あ、アンディやけど、でも服は、あれだよね、ちゃんと、ウッディの服を着ている。なるほど、なるほど。でもなんか、バズの方に夢中になって、あんだけ一気にグッズが入れ替わる。てか、あんだけ家中にグッズがあるのすごいよね。どんだけハマってるんだっていう。はい、そして、二軒目。なんか、かわいい。かわいい家。え、女の子？モリー。アンディの妹。あ、モリー。なるほど。めっちゃかわいいんやけど。
いいな、こんな感じにしたい、私も。これもリーの部屋ってことかな。なるほど、なるほど。じゃあまあ、ここはあれか、2以上っていうことかな。1の時まだ赤ちゃんやったもんね。ふふ。ほい、それじゃあ奥の部屋行こうか。奥の部屋へ。あ、かわいい。ハムと、スレンキーと。で、これ多分2に出てきた、ロバのおもちゃ。そして服。これモリーってことかな。かわよい。かわよい。いいね。てかね、アンディが成長しても、妹にちゃんとおもちゃが受け継がれていくのっていいよね。これおもちゃ箱やね、きっと。はい、それじゃあ、2階へ。あ、2階ってこれあれやない。シドのとこやない。え、絶対そうやろ。これ絶対シドのとこやろ。なるほどね。こっちには、シドの部屋も再現されているのか。てか、あれ、めっちゃ思ったんやけどさ、親の前ですごいいい子みたいな感じにしとるけど、あんだけね、物爆発させたりなんだって外でしよったら確実に苦情来ない？あ、ほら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 。これ、多分あれやろ、バズが、あれ、打ち上げ花火もあるし。バズがくくりつけられたやつやろ。あ、ちゃんと工具箱もあるし、あっこに。かわいそうに骨とかある。あれはきっと今まで殺されてきたおもちゃたちの。殺されとんかどうかよくわからんけど。そしてあの歯の矯正がすごい目立つっていうね。これ多分スカットよね。こんなに可愛らしくはなかったけど。スカットのあのちょっと不気味な感じの顔。やっぱりなんか、飼い主に似るっていうか、ね。え、でも私結構ね、妹のハンナちゃん好きなんやけどな。可愛くない？普通に。ほい、お邪魔しましたー。ということで、いやーなんか、いいね。ああいう再現とかね、やっぱり、あれなんかね、作りよるときに、何回も何回も見直したりとか、しながら作りよんかな、部屋とか。すごいよね。絶対大そうなん。見たら分かっても、なんかこう、自分で、覚えて配置するみたいなの、絶対できん気がする。はい、ということで、今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければ、チャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は、動画の概要欄に、再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメント、ありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。いやーなんかね、久々にトイストーリーも見たくなったね。いやなんか1とかはめっちゃ繰り返し見たりとかしたけど、その後2は見た、3は見たのかな、見たような気もするし見てないような気もするぐらいに微妙な感じやけん、見直そっかな。